わかったわ、バレリナ。ビクトリアに言われた通り、引き続き手を貸してあげるから。猫の様子をチェックしたり、お風呂に入れたりするぐらい、なんてことないわ。でも、肝心な問題はまだ解決してませんよ、ロサリアさん。私たちがずっと、二人とも猫ちゃんと仲良くなれずにいたら、いつまで経っても、猫ちゃんはみんな緊張しっぱなしです。そのせいで猫ちゃんが病気にでもなったら、猫のこの城は開業早々潰れちゃいますよ。焦ったってしょうがないじゃない。仲良くなれないのは客観的事実であって、私にどうこうできる問題じゃないわ。やあ、ロサリア。それからそっちは初めまして。何か悩み事でもあるのか。猫猫救世主様、こんなに早く現れてくださるとは。うわ、いきなり救世主様だなんてびっくりしたぞ。かいつまんでお話しますね。私はバレリナと申します。動物が大好きで、野良猫の専門的な保護施設、名付けて猫もこの城を築こうと今全力で取り組んでいるところなんです。行き場のない子たちを保護すれば、みんなを不幸な運命から救い出せますし、モンドのイメージアップや生態環境の改善にも寄与できて、まさに一石二鳥です。そこで教会のシスターたちに相談したところ、私をサポートするために優しいロサリアさんを派遣してくださいました。別に優しいからじゃなくて、ビクトリアに頼まれたからよ。医学をかじったことがある暇なシスターは私しかいなかったってだけ。なかなかやり手の冒険者だな。理路整然としてて、まとめ方がうまかったぞ。あ、それでお前たちが悩んでるのはモラが足りないからか、それとも他に何か足りないものでもあるのか。モラなら十分あります。それに敷地や関連する物資、規定にのっとった手続きにも全く問題はありません。なのですが、その私、猫ちゃんたちに猫パンチされちゃうんです。どんな姿勢で近づいても威嚇されちゃって、食べ物を持って試してもダメでした。私も猫たちに怖がられてるみたい。私が近づくと逃げちゃうのよね。生まれつき猫に避けられちゃう体質の人がいるっていうのは聞いたことあるぞ。でも猫の保護活動をしようとしてるのに猫と仲良くなれなかったら、保護施設の運営どころかキャッツテールに来るのでさえハードルが高いんじゃないのか。ええ、それでその方面の専門家に相談しに来たんですが、マーガレットさんもこれといったコツは思いつかないそうで、だからといってお店の人手をこちらに割いていただけるほどの余力もないみたいです。でもこうも言ってくださいました。
困った時は栄誉騎士と白い助手さんに頼めば何とかしてくれるわよって。まさかそんなところへちょうど来てくださるなんて思ってもみませんでした。お二人はまるでバルバトス様が派遣してくださった使者、救世主です。バルバトスに猫の世話についての知識があるかどうかはさておき、オイラたちも保護施設の運営経験なんてないぞ。急に救世主だなんて言われても。確かにそうだな、猫と仲良くするってことならオイラ自信があるぜ。そう考えるとお前らの悩みも別に難しくなさそうだな。バレリナとロサリアにどうやれば猫と仲良くできるのか見せてやればいいんだろ。安心して任せろ。私は別にいいから、バレリナにたっぷり教えてあげて。治療が必要な子がいたらまた呼んでちょうだい。とにかく君たちが保護施設を問題なく運営してくれるのなら、私が手を貸すまでもないわけで。そんなに暇そうな仕事なら引き続き関わってもいいわ。教会の行事よりはよっぽど楽みたいだし。おい、教会の仕事をサボりたいだけじゃないか。では早速ネコモコの城までご案内しますね。城って名前なのに何の変哲もない普通の家だな。これでも町にある空き家の中では一番大きな物件なんですよ。家賃もさほど高くないし、キャッツテール風の内装一式の費用と半年分の家賃を合わせてたったの数百万もらで済みました。計画では健康状態のいい猫ちゃんについては引き取り許可書を発行する予定なんです。もし責任を持って世話をすると約束できる方が現れれば、相性の合う子を連れて帰ってもらうという流れにしようと思っていて。なので今の敷地でも十分賄えると思います。今後事業が拡大すれば野良犬や他の困っている野生動物たちだって保護できるかもしれません。そうなったら施設名をモコモコの城にしたいと思ってるんです。君の計画がうまくいって猫と相性の合う引き取り人が現れることが前提だけどね。お、あ、見ろ、あそこの猫オイラたちを待ってるみたいだぞ。はあ、あの白猫はすごい人見知りなんです。お風呂に入れる時も脱走しちゃって、やっとのことで連れ帰ってきました。真っ白でふわふわで雪で作ったお餅みたいだよな。そうだ、雪大福って名付けてやろうぜ。
ひひ、お前がつけた名前も悪くないけど、やっぱり雪大福って名前が気に入ったみたいだぜ。よー、雪大福。よしよし、いい子だな。雪大福、一緒に遊ぶか。ほら、こっちだぞ。まだ出会って1分も経ってないのに、もう猫ちゃんが懐いてるなんて。ロサリアさん、白い助手さんってもしかして魔法使いさんなんですか？猫猫白魔法使いさんとお呼びしてもいいですか？広い猫でも可愛い名前をつけてやって、優しく声をかけてやれば、そのうち懐いてくれるぞ。ただし、まずは自分の…そうそう、雰囲気には気をつけないとダメだぞ。例えば、バレリナがおどおどしながら近づいたら、猫だって不安になっちゃうだろ。それにロサリア、お前はもっと表情を…拾われた子にも優しく呼びかければ、運命はさまよえる命に温かい眼差しを向けてくれる。モンドのこういう雰囲気は確かに悪くないわね。雪大福がロサリアさんに寄ってきました。もうロサリアさんを怖がってないみたいですよ。今ロサリアのやつ笑ったよな。別にどうでもいいわ。それより部屋がちょっと蒸し暑くなってきたから風に当たってくるわ。何かあったら呼んでちょうだい。あれ？喜ぶと思ったんだけどな。栄養騎士さん、猫猫白魔法使いさん、猫と仲良くするコツをもっと教えてもらえませんか？これからもっと多くの野良猫を猫もこの城に迎える予定ですが、みんながみんな雪大福みたいにおとなしいとは限りませんよね。どうやったら仲良くできるか見当もつかなくて。おう、任せろ。しっかり見てろよ。次はより上級の技を教えてやるぜ。猫の機嫌を取る魔法だ。焦らずに少しずつ猫と触れ合って知り合っていけば、お前も絶対猫と仲良くなれるぜ。よくわかりました。今は猫もこの城の事前準備期間ですから、しっかり観察して勉強させていただきます。Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.